皆さんこんにちは、テロさんです。今回はペン回しのイカれた技、ドリルを紹介していこうと思います。もうペン回しとは何なんだっていう感じがしてきたんですけど、ちょっとペンを回転させるっていう意味がちょっと違うよねっていう。で、今回のドリルをやるためには、やりやすいペンとかがあったりするんですよ。で、あとは、長く回転させるために、どういうことをしたらいいかっていうところをちょっとやっていこうと思います。技自体はすごく簡単なんで誰でもできると思います。まずはペンの構え方からやっていこうと思います。人差し指と床に対して、ペンを挟みます。で、指先で挟むのが一番いいんじゃないかなって思います。もしくは、人差し指のこのくぼみっていうんですかね、第一関節でいいのかなで挟むと、結構回転がしやすくなります。そして親指で弾いていくんですけど、親指をこういう風に添えてあげて、親指を引くイメージでペンを回転させるっていう技になっています。もうペンの軌道とかはもうないんですけど、ペンはできるだけ回転させるっていうところになります。なので、何回転できるかっていうのはなるべく多い方が綺麗に回せてるっていうことになると思います。技自体はかなり簡単だと思うんですけど、回転させるには意外と奥が深いんですよ。で、まず使いやすいペンを紹介していこうと思うんですけど、まずは今使っているこのアービン KT っていう改造ペンになるんですけど、このペンに限らず先端と両先端がとんがっているペンは、その分、摩擦が少ないっていうんですかね。なので、すごく回転がしやすくなります。なるべくこういった形のペンが理想的だと思います。未改造ペンならば、ドクターグリップなんかがいいと思います。とんがった面を、人差し指側で添えてあげて、こういう風に回していくっていうのが、どっちの方がいいんですかね。こっち、とんがってる面が自分側に向いてた方がやりやすいですね。こういう感じでしょうか。ちょっと不安定なんですけど、未改造ペンではかなり回転がしやすいかと思います。ちょうどいい重さなんで、遠心力もかかってちょうどいいっていう感じです。そして、もう一つ、床と手で挟む時なんですけど、なるべく軽い力で押さえつけるようにすると回転がしやすくなります。強く押し捨ててしまうと、もちろん指も痛いんですけど、ペンもこうやって1、2回転で止まってしまいます。なので、本当にペンが倒れるか倒れないかぐらいのスレスレのイメージでペンを軽く押さえる。そうすると、こうやって回転がかなりしやすくなります。あとは、親指でこう弾いていくんですけど、弾くときは親指の爪というか先っぽでこういう風にやるよりも、親指の付け根から手前に一気に引くっていうイメージの方が力が伝わる時間がより長くなるので回転がもっとしやすくなります。理想的なのは多分親指の第一関節あたりにこうペンを押し当てる感じで引くとかなり回転がしやすくなりますね。人差し指側は、軽く押さえつけるのと、あとは人差し指のこのやはり第一関節のくぼみに当てると意外と力の加減がしやすいので、今結構長かったですね。みたいな感じで、こんな感じで結構長くなりました。こんな感じです。では、この技はいつ使うんだっていうところを話していこうかと思うんですけど、フリースタイルなどでは使われないですね、これは。ペン回しの動画でも、ネタ動画として使われることはかなりあるんですけど、フリースタイルとかで、入れるっていう人はあまりというか見たことがありません。ネタ枠として使ってください。あとは何回転できるかっていう
謎のバトルはできるかもしれないっていうくらいですね。俺は5回転できるぜみたいな、誰が一番長くできるかっていうバトルができるぐらいかなと思うので需要はありません。けど一つでも多くのペン回しの技を習得したい方はぜひやってみてはどうでしょうか。今回は以上となります。じゃあね。